こんにちは。こんばんは。今回は、うつ主がネットで購入したものを紹介するぜ。今回もたまりにたまったネット購入品紹介ね。ああそうだぜ。今回もスーパーカセットビジョンのソフトかしら。ああ、今回もスーパーカセットビジョンのソフトです。ちなみに今回でうつ主が今持ってるスーパーカセットビジョンのソフトは全部出たことになります。結局間に他の動画挟まずに全部一遍に紹介したわね。ああ、間に違う動画挟もうかとも思ったんだけど、全部まとめてアップしちゃった方が面倒くさくないかなと。まあ中途半端にばらけるよりはいいかもね。ああ、まあどのみち今後追加でスーパーカセットビジョンのソフト購入していったら結局動画ばらけるんだけどな。まだスーパーカセットビジョンのソフト集める気なのね。もちろん。食い気味で言うんじゃないわよ。まあでもまだ持ってないソフトで欲しいやつは結構いいお値段するものが多いのでそんなにすぐには増えなそうだけどな。でそれはさておき今回紹介するのは、こちらのルパン三世です。お、スーパーカセットビジョンにルパン三世のゲームがあったのね。ああ、最初にプレイしたゲームがドラえもんでキャラゲーだったので、最後もキャラゲーがいいかなと思って先にプレイしたい気持ちをぐっとこらえて最後に撮ってありました。いや別にそれは知らないわよ。まあとにかくそろそろスイッチオンです。で無事起動しますとタイトル画面とともにルパン三世のテーマが流れます。ちょっと寂しい気もするけどちゃんとルパン三世のテーマね。そうだな。でも個人的には哀愁漂う感じがしてこれも嫌いじゃないけどな。でこのまましばらく待ってるとこんな感じのデモ画面になります。横スクロールのアクションゲームって感じかしら。ああ、このゲームは右へ右へと進んでいくタイプの横スクロールアクションみたいです。ちなみにキャッチフレーズは、バルセロナ凍結脱出作戦、となっていて、舞台はバルセロナの地下みたいです。ステージ数は全4ステージで、1面は下水道、2面は洞窟、3面はジャングル、4面はスクロールのない個室って感じになってるようです。4面だけちょっと違う感じなのね。そのようだな。まああとはプレイ映像の方を見ながら話していきましょう。このゲームも2人プレイは交互プレイよね。多分な。で例によってまずはアマで始めていきます。お、ルパンが出てきたわね。で、スタートすると一面では左からワニが迫ってくるので追いつかれないように気をつけつつゴールを目指します。ざっくりと操作説明をしますと、レバー左右で移動、レバー下でしゃがみ、しゃがんでいる時にレバー上で立ち上がり、左のボタンでジャンプ、右のボタンでパンチって感じです。いきなりやられてますけど、今みたいに障害物や敵に触れるとミスとなり一気失います。ミスになると銭形のとっさんに捕まる演出が入るのね。ああ、なかなか凝ってるよな。ちなみにミスるとこのようにステージの最初からになります。これはなかなか厳しそうね。ああ、慣れるまでは一面クリアするまでになかなか時間かかるかもな。なんかアイテムあるわね。ステージには宝石や爆弾のアイテムが出てくるみたいで、宝石は取ると得点になって、爆弾は取ると落下して爆発し、うまく使うとワニや警官などの追ってくる敵の足止めができるみたいです。爆弾はお助けアイテムって感じなのね。そんな感じだな。ただ爆弾の爆風に自分が当たってしまうとそれもミスになって一気失うようです。結構やられやすい感じなのね。ああ、慣れないとこんな感じで結構やられまくるかもな。まあプレイしてるのがうつ主だってのもあるでしょうけどね。まあな。まあでもこの後は爆弾なんかもうまく使いつつなんとかこのまま一面はクリアできました。なるほど、爆弾はあんな感じで追ってくる敵に当てるわけね。でゴールするとルパンの顔が表示されて次のステージに移動します。でこちらが2面です。2面ではワニではなく警官が洞窟内に侵入して追っかけてきます。今度は警官から逃げつつゴールを目指すわけね。あと2面では地面が盛り上がっているところや落とし穴があるのでそれに触れてもミスになります。なんか岩みたいなのも飛んできたわよ。うん、この岩は殴ってもダメみたいだな。なんか一面に比べると一気に難しくなったわね。そんな気がするな。飛んでくる岩はジャンプするかしゃがむかしてかわさないといけない感じかしら。ああ、パッと見はあんまり変わってないように見えるかもしれないけど結構忙しくなったな。で、この後は落とし穴を飛び越え損ねて2機ほど失い。
ジャンプ台で障害物を飛び越えないといけないところで失敗してさらに一気失い。爆弾を取った直後に前から岩が来て逃げたら爆風に巻き込まれ一気失いと、あっという間に後がなくなってしまいました。これは2面クリアできなそうね。ああ、最後もぬるっとミスってゲームオーバーとなりました。やっぱちょっとオープン主には難しいゲームみたいね。そうだな。まあでももう少し操作に慣れればオープン主でもなんとか進めなくはないんじゃないかと思って。この後何度もやられまくりながら少しずつコツを掴んでいきました。いやとてもコツを掴んでいってるようには見えないんですけど、黙れハゲ。誰がハゲよ。まあとにかく今見てもらったようになれるまでは全然うまくプレイできませんでしたが、ある程度慣れてくると一面はノーミスでクリアできるようになり、余裕を持って2面に挑めるようになりました。確かに少しは上達していってるみたいね。ああ、敵の動きが速くて目で追えないとかだったらちょっと無理かもしれなかったけど、自キャラも含め全体的に動きはゆっくりなので落ち着いて何度も練習すれば意外とオープン主でもすぐにはやられなくなっていきました。あとは追ってくる警官はパンチで足止めできると分かったことで2面はぐんと進みやすくなりました。おお、そうだったのね。ああ、てか障害物や前から来るコウモリや岩のタイミングによっては警官殴れないとどうにもならない時があるのでこれは必須の行動だったみたいだな。まあ説明書ないからなかなか気づかないのも無理もないわね。でこの後はこのまま2面もクリアできました。あれだけ苦戦してたのに2面もノーミスでクリアできるようになったのね。ああ、ウプ主の手にかかればざっとこんなもんよ。すぐ調子乗るんじゃないわよ。まあとにかく3面にやってきました。3面も2面と同様に後ろから追いかけてくるのは警官みたいです。で3面ではジャングルらしく大蛇やコブラが出てくるようです。天井から垂れ下がってきてるのが大蛇ね。そうだな。で足元に出てくる黄色いのがコブラだろうな。警官来たわね。足止めできることが分かればもうそれほど怖くないぜ。お、コブラも倒せるのね。ああ、大蛇は倒せないっぽいけどコブラは倒せるんだな。2面よりも3面の方が簡単かしら？そうだな。なんとなく2面ほどは忙しくなさそうだな。で、ここでコブラに当たって一気失いました。いや、今のやられるようなところじゃないでしょ。いくら慣れてきたとはいえプレイしてるのがウプ主なんだから早々ゴンミスがなくなるわけないだろうが、いつからだいつからお前はウプ主がこのままノーミスでいけると勘違いしてやがったんだ。うるさいわね。情けないことを偉そうに言うんじゃないわよ。まあ自分はできもしないくせに人の小さなミスに対していつまでもネチネチコールサイおつぼね様のような赤まんじゅうさんのことは放っておいて次行きます次。全力でぶん殴るわよ。で、今度こそいけるかと思ったんですが、しゃがんで倒せるかと思ったコウモリが微妙にしゃがみでは倒せずぬるっともう一気失いました。黙れネチネチ赤まんじゅう。まだ何も言ってないでしょうよ。まあ何にせよ2機ほど失ってしまいましたがこの後は特に危なげもなく無事3面クリアとなりました。やっぱり2面ほどは手こずらなかったみたいね。ああ、操作に慣れてきたってのもあるけど2面より3面の方が簡単な印象だったかな。で最後の4面にやってきましたが、ここではパンチの代わりに銃が撃てるようになり、その弾で前方の4枚の壁を制限時間内に破壊できればクリアとなるようです。壁は色が変わってる部分を撃てば破壊できるのね。ああ、で割とすんなり破壊でき無事にゲームクリアとなりました。お、車に乗ってるのは次元かしら？ああ、最後はルパンが次元と共に銭形のとっさんから逃げるエンディングが見られます。ちゃんとエンディングあるのはいいわね。ああ、やっぱちょっとしたものでもエンディングがあった方が達成感増すよな。で、エンディングが終わると2周目スタートです。これもやっぱりエンドレスでスコア稼いでくタイプのゲームなのね。そうみたいだな。ちなみにこの後も続けて2周目もクリアし、3周目の途中で自らやめました。ゲームオーバーになるまで続けなかったのね。ああ、最初はなかなか手こずったけど、慣れてきたらウプ主でもアマなら結構何周もできそうな感じだったのでそろそろいいかなと。で、この後は試しにプロの方でもちょこっとプレイしてみました。一応プロの方もやってみたのね。
でプロの方で始めると残機が4で始まるようです。弾の半分になるのね。ああ、より慎重にいかないとだな。ただ一面はコウモリがちょっと増えたかなってくらいでそこまで難しくなってる感じはありませんでした。プロの方でも一面はノーミスでクリアできたわけね。でこれならプロの方でも全クリできるんじゃないかと思いつつ2面に来たんだけど、まあやっぱそこは甘くなかったです。また2面になったら急に難しくなったのね。ああ、ご覧の通り2面ではコウモリがジグザグに飛んでくるようになっていてこれが結構厄介でした。確かにちょっとパンチ当てづらそうね。そうだな。コウモリばかりに気を取られてると後ろから警官にすぐ距離詰められるし。もちろん岩も前から飛んでくるので雨の時よりさらに忙しい感じでした。でこの後はサクサクっとやられて2面をクリアできることなくゲームオーバーとなりました。プロの方はウプ主にクリアするのはちょっと無理そうな感じね。そうだな。まあもっと練習すればプロの方でもなんとか一周くらいはできそうな気もするけど、とりあえず雨の方ではクリアできたことだし今回はここまでにしておきました。まあどんなゲームかってのは分かったしね。ああ、これもシンプルだけどなかなか楽しいゲームだったな。グラフィックもちゃんとルパンやトッツァンだってわかるいい感じのグラフィックだったし。確かにちゃんと特徴捉えてる感じだったわね。ってことで本体の動作確認から今回まで8回連続でスーパーカセットビジョンの動画が続きましたが、今現在ウプ主が持っているスーパーカセットビジョンのソフトは紹介し尽くしたので次回からようやく違う動画になります。まあ違う動画になるって言ってもやること自体はあんまり変わらないけど、ほぼほぼ扱うゲームが変わるだけよね。まあとにかく今回はこの辺で終わっておくぜ。最後までご視聴ありがとうございました。バイ。センキュー。